岩竹ダービー第2位の稲富くん、お疲れ様です。おめでとうございます。お疲れ様でした。前回の反省を踏まえてそれを今回のレースに生かしたと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。じゃあこっちかいな。岩竹ダービー、カレーの話聞いてないからね、リク。岩竹ダービー第3位のリク、おめでとうございます。ありがとうございます。美味しかったです。一言お願いします。美味しかったです。あのダービーについての一言お願いします。安いじゃん。9位、はい、岩竹ダービー第9位のタッさん、いや1万人お疲れ様でした。まあ妥当かなと思って、まあ、1万分の9なら、はい、そうですね、いいよね。いけるいける。実際は10分の9だ、ね、なんか後ろにちょろちょろしてるのがやりああ次じゃん。いや初参戦だったっすけどね。ああどうでしたか初参戦の岩竹ダービー。ルイ君は大きさやっぱ結構多いっすね。飲みな、ここら辺でコメント考えてみな。でもトミーさんやっぱすげえ乗ってた時にグチグチ言ったっすけど、いやその乗った以上その大したことなかったっすでもトミーさん早い原因分かったっす。デブっす間違いないね。それ間違いないね。だから俺も来年ちょっと20キロくらいでかく出たそこだけなんか試合前のやつみたいにずっとっといてやるよ。増量して大したことないっすね。あ岩竹ダービー、八木ちゃんは何位でしたっけ。8位かな。8位、まあ、1万分の8。1万分の8ですね。あお疲れ様でした。そうですね。1万分の8。ついちゃんのは1個前。そうですね。トミさんと体調あんま変わんないんでね、あのこれ以上太らないように気をつけます。お疲れ様です。お疲れ様です。お、いいじゃない、いいじゃない。お、けんちゃん、いいじゃない。お、お、お疲れでした。お岩田系ダービー第何位でしょ。ない、5位。あ4位は誰だ。4位。お4位、じゃあ4位から行こう。じゃあはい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 、はい、あそこ狙いたい。岩田系ダービー第4位、はい、気をつけ。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。お疲れ様でした。はい、どうぞ一言。久美さんに負けたのはウェイトの差だった。ウェイトアップして、やっぱみんながね、それを言う。マジですか。あの腹に負けたって。これじゃあ第5位。お疲れ様でした。お疲れ様です。次回はトミさんにちょっと指導をしていただいて。何、腹の出し方出したいと思います。腹の出し方、腹の出し方だったらいくらでもしているよ。腹の出し方、食って寝れば腹出るから食いながら食べること。4、5位。お、6位。6位ゆうへい。誰だ、スギちゃん。誰だ、第6位、ゆうへい。多分どっかで追い抜いてる。お疲れです。お疲れです。俺どべこけた。お疲れ様です。そこでそうどうだった。第2回岩竹ダービーどうでした。いやそうですね。そういうことにしようかね。みんなトミさんがデブとって食べてね。それ出したいです。みんないいよね、優しいよね、思いやりがあるよね。ウェイトいい、ほらほらほら。じゃあガミちゃん、あお疲れ様です。お疲れです。どうでした岩竹ダービー。前回参加できるはずだったんですけど、俺そんな早いイメージあるの。お肉って今回たくさんみんな早く頑張ってくださいね。もうちょっと平等に参加できるように、真面目なコメント。ありがとう。イノトミのウェイトがウェイトが今のその誰もが言うこのダッシュ出すな。よしじゃあ締めるか。水曜どうでしょう。見たく閉まりました。閉まりました。お腹は閉まってない。閉まります。ごめん、取ってに行け今。ごめん、ごめん、大事なとこ取ってに行け。閉まりました。
やー